どうも、龍一岡です。今回なんですけど、タイトルにもある通りサッカースパイクを磨きながらちょっと雑談でもしていきたいなっていう動画になります。最近土のグラウンドでボール蹴ってる動画何本か上げたんですけど、その時使ってたスパイクがこれ。土のグラウンドで結構使ったんで結構汚れてるんですよね。もうなんでちょっと今日はこれを汚れを落としながらスパイクに対する思いとか話していきたいなと思います。サッカースパイクを磨くのに用意したのがこれ。じゃじゃん、わかりますかね。マツホペイロって書いてるんですけど、買ったばっかです。まだ値段とか貼ってます。日本で唯一のプロホペイロの松浦義則さんっていう方が、京都サンガで、ちょっとその前までは名古屋グランパスとかで働いてた方なんですけど、その方が開発に携わっているというスパイクケアグッズの一つです。で、これはコンディショナーですね。これ以外にもクリーナーとか、単純にブラシとか、まあ、何種類かいろいろ出てるんで、ちょっと詳しくはそのこの松ホペイロのホームページ概要欄に貼っとくんで覗いてみてください。あくまで僕なりのスパイクの磨き方なんですけど、まずはブラシでもうスパイク全体をちょっとこう磨いていくというか、こうホコリを落としていく感じでブラッシングしていきます。表面についてる汚れだけを落としてあげる感じですかね。やっぱ土のグラウンドとかで使う人は結構頻繁に磨いた方がいいですよね。結構汚れるし、まあ、傷むのも早いじゃないですか。皆さんスパイクの手入れの頻度ってどんなもんですか？1週間に1回とか3回使ったら1回するとかあります？僕はね、全然しないんですよね。明らかに汚れてきたなとか、明らかに汚くなったなって なったらするレベルなんですけど、まあ、それじゃいけないなと思って今回買っちゃいました。で、軽くブラッシングしたらこんな感じです。あんま変わんないですかね、最初と。で、これからこいつを、さっき言ったこのマツリペアのコンディショナーをもう上から僕は塗っていきます。で、これ塗る前に先にスパイククリーナー塗って汚れ落とすって人も結構いると思うんですけど、僕はブラシで下ろしてさっともうこいつすぐ塗っちゃいます。こんな感じですね。半透明なこのゲルというか、こんな感じです。ちなみにこれは色無色です。クリアで、あと白と黒も売ってるみたいです。なんでまあそこはお好みです。僕はあんまりこうテカテカというか色がついちゃうの好きじゃないから、クリア無色透明を選んでるだけです。僕ね、結構もう全体にチャチャチャっとつけていきます。もうちょっと出してちょっとつけて、ちょっと出してちょっとつけてみたいな感じで、こうピッピッピッってつけていきます。ちょっとずつですよ。ちょっとずつピッピッピッってつけて、もうあとは永遠に磨いていきます。ズラッといきましょう。どうですか、いい感じじゃない？めっちゃ綺麗になってる。無色って言ってもちょっとやっぱ黒が蘇る感はありますよね。いいじゃん。高校生の時の僕のチームの監督がすごいね、スパイクのケアについてうるさかったんですよ。集合した時とかに、試合の時ちょっとスパイクが結構汚れてると、まあ、言われるわけですよ。お前スパイク汚いなと、ちゃんと手入れしてんのかみたいなこと言われて、それがね、多分2回ぐらい続くとね、多分試合とか出してくれないような感じだったんですよ。もうその日の練習試合あんま出してくれないみたいな、公式戦は絶対出れないし練習試合も出してくれないっていうような監督だったんで、結構みんなこまめに手入れしてたんですけど、僕は全然あんまやってなくて、結構監督にミーティングの時言われてました。お前スパイク磨けみたいな、もっと手入れしろ。で、僕はこの紐取んないんですけど、結構紐取って、もう紐は別で洗ってまた改めて通すっていう人多いので、まあ、気になる方は紐取ってやってもいいのかなと思います。いいね、いいじゃん、いいじゃない。オッケー、どうですか、ちょっといい感じじゃないですか。いいな、この松ホペイロいっぱい使ったわけじゃないですけど、これなんか今まで使ったやつよ、ちょっと馴染みいい気するな。スパイクに03番使ってみてください、気になる方は。で、最後に磨いた後はおタオル、これちょっと目荒いけど、もうもっと目荒くないタオルとかでもいいと思います。で、もうブーッと全体的に僕は拭いていきます。まだムラがあると思うんで、全体的になじませながら、こう余分な油を取って適切になじましていく感じですかね。僕のこのチャンネル、ほんと小さいチャンネルですけど、まあ、最初の方にね、スパイクこのティエンポおすすめですって紹介したんですよ。そしたらね、僕の動画の中ではね一番再生されてて、
コメントもいくつかいただいたんで、ちょっと近々ね、もう一足違うおすすめのサッカースパイク紹介したいなと思うので、もしスパイク紹介見たかったんだよって人がもしいらっしゃったら、ちょっと待っててください。楽しみにしててください。もう一足違うの紹介します。ちょっとティエンポとはね、ちょっと違うタイプのスパイクです。いや、蘇りましたよ、スパイクが。喜んでます。声が聞こえてきます。磨き終わったスパイクがこちらです。じゃじゃーん。どうですかね、綺麗になりましたか。ちなみに古いのはこっちです。ちょっと違う、やっぱ全然違くないですか。ちょっとなんか新品に近くなったというか、まだ全然汚いなと思いますけど、僕磨くのこんなもんです。ちょっとやっぱでも全然違いますよね。蘇った感がありませんかね。いやー、いいな、かっこよくなったな、またなんか。で、僕は磨いたその日はもう使わないです。なんか1日とか1日半ぐらい置いて、スパイクにこのさっき塗ったオイルが馴染んだら使おうかなって感じですかね。まだ最初の方って乾ききってない感じがして、ちょっと汚れとかつくイメージあるんで、ちょっと時間置きます。めっちゃかっこよくなりました。それと、皆さん公式戦用、練習試合用とか、まあ、分けてる人多いと思うんですけど、僕もね、公式戦用と練習用ってあんま分けてないんですけど、雨用と、まあ、ちゃんと使うよみたいな感じでは分けてて、で、雨用人工のスパイク使ってればいいと思うんですけど、僕雨用もちょっとボロくなった天然のスパイクを雨用に使ってたんですよ。それで雨に濡れて使ってべちょべちょになっても、まあ単純にもう自然で天然干しして何もケアしないで、乾いたらまた使って、また濡れて、乾いたらまた濡れてっていうのを繰り返し使ってたら、とんでもないことになったんですよ。そのとんでもないスパイクがこれです。じゃじゃん。まあ、これもティエンポです。でもね、これ見た感じはちょっと汚いなぐらいの感じだと思うんですけど、もうね、ここの皮、もう皮じゃないんですよ、もうこれ。もう音聞いたら分かりますかね、コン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 みたいな。もう押せないんですよね、硬くなりすぎちゃって。もう皮の原型とどめてないです、もう履けないです、これ。中でね、こう曲がったりしないんですよ、硬すぎて皮が。なんでこんなの履いてプレイしたら怪我するんで、これが多分スパイク天然のケアしなかった末路というか、こんな音しますからね。もしこれ見てる視聴者さんで、これ復活させる方法あるよみたいな知ってる人いたら、ぜひ教えてください。コメントとかください。やばいですね。もう友人とかにローファーじゃんっていじられてましたから、履けなすぎて、もう曲がんないんだよ、硬すぎて。なのでしっかり雨に濡れた時とかは、まあ、新聞紙入れたりとかして、まずはしっかり乾かしてあげることが大事ですね。直射日光で乾かすんじゃなくて、こう風当たりのいい、日の当たらないところで新聞紙入れて乾かすと。で、乾いたら、まあ、もう一回磨く、栄養を与えるって感じでやると痛みも遅いと思うんで、分かりやすいんじゃないですかね。一番綺麗なのが磨いたばっかのやつ、真ん中が磨いてないやつで、この右の色は違う、これが雨により壊れきった末路のスパイクです。で、今回紹介したこれ、マツオペイロ、僕はね、結構いいなと思いました。靴なじみがいいというか、皮がね、油っこくないというか、こう馴染んでいく感じします。早いですね、馴染みが。いつも結構こう最後タオルで拭いた時に油っこい感じ強いんですけど、すぐフィットしてる感じしました。可愛い。松浦さんは日本代表の選手もいっぱいもうスパイク専属で見てるぐらいの方なんで、これは使ってみてもいいと思います。さっきも言ったんですけど、まあ、近々もう一足おすすめのスパイクがあったんで紹介しますんで、楽しみに待っててください。で、今回の動画が良ければチャンネル登録とグッドボタンの方ぜひよろしくお願いします。インスタグラムとツイッターもやってますので、概要欄にリンクを、貼ってますので、そちらのフォローもぜひよろしくお願いします。それでは。